Windows を押しながら X を押し U を2回連続で押すと最速でシャットダウンをできます。Alt を押しながら F4 を押し Enter を押すことでもシャットダウンできます。定時ダッシュに必要なショートカットですが、タイピングのしやすさも重要です。最近ずっとキーボードを探していて、ようやくいいアイテムを見つけました。タイピングを上手になりたい人におすすめなのがこのキーボード。本当にこのキーボードの打鍵音が心地いいです。天然木が使われているのでおしゃれでキーボードを使いたくなりますよね。さらに黒色以外に白色もあり Mac にも対応しています。付属のキーもついているのでオリジナルのキーボードにできます。そんなアイテムはこれだよ。幕開けというサイトで先行販売しているので気になる人はチェックしてみてね。